からもっと深い話、ダイエットの本質的な話になっていきます。ダイエットをする上でもうウルトラ大切な大前提があって、それはダイエットは長く楽に続けることが条件になってくるんですよ。というわけでポイントその4になってきます。ポイントその4は期待のハードルを下げるです。もう現代人はせっかちだし、すぐに見返りを求めがちだと思うんですよ。もうこっちに陥ってしまうとね、うまく成果が出づらいんです。どうしてもマスコミとかインターネットに流れているような、私効果がすぐに出ましたみたいなのはもうごくごくごく一部の例なんですよ。これはもう奇跡的にうまくいった例を大きく取り上げているだけです。人の体は全員違うんです。あなたの体がそこまで強烈に速攻で効果が出るかどうかって限らないわけですよ。むしろ出ないって考えた方がいいんです。実際に長年の不摂生でついた運動不足な体とか脂肪だとかが1週間2週間とかで結果が出るって思う方が間違いじゃないですか。ね、期待のハードルが高すぎるとちょっとトライしただけで私今回もダメだったわっていう風に落ち込んじゃうじゃないですか。そうなってしまうとかわいそうすぎるからこういう提案をしたいんですよ。ダイエットイコール痩せることって大げさじゃなくって体質改善じゃないですか。体質そのものを変えていくっていうのは大仕事です。そんな大仕事をするんだから効果がすぐに現れるっていう風に考えてしまわないこと。もう効果がすぐに現れる人もいれば現れない人もいるんだから、長期的な視野が絶対に必要になってくるんですよ。だけれどもポイント1から3に従って食事減らして姿勢整えてストレッチ習慣をつけていけばもう必ず体は変わっていきます。もう細胞レベルで言ったら確実に体は変わっているんですよ。ただそれと体重が軽くなるのが目に見えてくるとか現れてくるっていうのは時間的なギャップがあるかもしれないっていうこと、それ覚悟しててください。なのでポイントその4、期待のハードルを上げすぎないっていう話でした。でそのままの勢いでポイントその5になだれ込んでいくんですが、ポイントその5はそのままです。長期的な視野を持つっていうことですね。毎日単位とか毎週単位で結果を求めてしまうと失望する人が多いから、せめて月単位とかなんだったら年単位で考えてください。もう体ちゃんは超正直なんで、もうやったことが必ず返ってきます。必ず結果として現れます。そのためには辛抱なんですよ。時間がかかるんです。だから根気よく正しいことをコツコツ続けていってください。ダイエットは長期的に見る。これがポイントその5でした。でポイントその6は自分を甘やかしても OK ですね。もう人間ですから完璧じゃないんですよ。完璧を求めないようにしましょうよと。僕自身も全然根性がないんで、もう頑張るとか精神論とか気合とかは離れたいんですよ。おそらく皆さんもそうかもしれないですよね。だからダイエットで今無駄に苦しんでいる人が多いように見受けられるんです。その価値観をもう根本からぶっ壊しましょう。ダイエットは苦しくてやるんじゃなくて楽しいからやるんですよ。将来かっこいい自分がいる、将来体が楽な自分がいると、それを楽しみにして楽しみつつやるんですよ。 OK ですか？楽な自分とか楽しい自分とかなんかそれだけで楽しくなってくるじゃないですか。楽っていう感じが2つも出てきてなんとなく楽しいでしょ。そのテンション、その勢いのままでいってほしいんですよ。苦しくやっても続かないですから楽しみにしましょう。楽しいことをやりましょうよ。この動画を見ている人ももしかしたら過去にいろいろダイエットを試してあまり効果が出なかったのかもしれないですけれども、まず間違いなく言えることは、それは楽しくなかったから続かないんですよ。苦しかったからしんどかったから続かなかったっていう側面が絶対あるはずなんですよね。そんな人は爆食いしてしまった日になんかもう完全に自分に対して嫌いになってたり、もしくは罪悪感を感じているんじゃないでしょうか。もうそういうことをしてしまうと自分の心の中に罪悪感だとかネガティブなエネルギーが溜まっていきます。もうネガティブなエネルギーっていうのはもうダイエットの大敵なんですよ。心と体ってもう密接につながっていますからね。ネガティブな感情に支配されている人はダイエット効果は出にくいです。人間だから甘えてもいいんです。人間だから全員弱いんですよ。その辺の自分へのハードルだとか自分への期待が高すぎるんですよ。ダイエットがうまくいかない人っていうのはその辺ついつい自分を責めてしまうんですね。でどうしても期待のハードルを上げすぎちゃう。さっきの話と被ってきますけども、自分のハードルを上げすぎちゃう。自分はこうじゃなきゃいけないっていうようにものすごい高い基準を設定してそれがクリアできないからついつい自分を責めてしまうんですよ。そっち行かないようにしましょうよ。もうみんな人間は弱いんです。それが大前提です。自分に甘えてもいいんですよ。自分に厳しい人の口癖が
頑張りますですからね。もうそっちじゃないですって。頑張らないことを頑張ってください。頑張らなくてもいい方法を頑張って探してください。 OK ですかね。自分を許してあげてくださいね。先ほども言ったように、ダイエットは長く続くことが絶対前提であるべきなんですよ。水中で息を止めるようなことをしたって続かないですし、しんどいでしょ。そんな感じできついことをしたってリバウンドがあるんだから、そちらに行かないようにして自分を許すっていうことをものすごく大事ですよっていう話をさせてもらいました。もう理想としてはダイエットを頑張らなくてもいいよっていうような状態まで持っていけるといいですね。もう本人にとっては特別意識していないけれども、ライフスタイルそのものがダイエットになっている、体型維持できているわぐらいになっていけると最高ですよね。もうそちらに向かうべきですよ。もうそのためにはダイエットはもう生き方そのものを変えなければいけないっていうこと。逆に言えば生き方とか価値観を変えれば確実に脂肪燃焼体質、脂肪蓄積体質から脱却できます。そのための第一歩は頑張りすぎないこと。もう苦しまなくても大丈夫ですよ。というわけでポイントその6、自分を甘やかしても OK っていうことでした。日本人はね、もう総じて真面目な人が多いので、これぐらい言っておいた方がいいのかなと思ったので、ここであえて強調してみました。僕も超怠け者だし、意志も弱いんで、自分に死ぬほど甘いですよ。最後に、一番難しいですけれども、一番大切なことをお話しします。ポイントその7ですね。それは価値観を変えるです。はい。人が変わるには長期的に考えることが大切だっていう話を先ほどもしました。で、もう一つ、人が人生を大きく変えるために大事な要素があって、それは根本的な考え方を変えることなんですね。そう、長期的な視野ももちろん大事ですけれども、それにプラスして根元から根本的な考え方を変えるっていうことが絶対に大事になってきます。もうズバリ言って、ダイエットはメンタルなんですよ。特に現代人ってストレス抱えているから、お腹が空いたから食うんじゃなくって、ストレス発散のために食うじゃないですか。暇だから食べちゃうじゃないですか。寂しいから食べちゃうじゃないですか。腹が立つから食べちゃうじゃないですか。不満があるから食べちゃうじゃないですか。これらって全部メンタルな問題じゃないですか。なのにそれを食べることによって体的に満たそうとするわけですよ。もう精神的な問題を肉体的に満たそうとってそれは全然違いますからね。そんな感じのピント外れの対処法をしたってもう1ミリすら解決法にならないですって。むしろ問題はもっとややこしくなります。肥満は不満から始まります。ってことはダイエットは精神的に充足した状態で行わないと効果が続かないっていうこと。じゃあどうやって精神的に充足させるのか、ここが難しいところなんですよね。ここ言うとまためちゃめちゃに話が長くなるんですけれども、ポイント2つだけ、めちゃめちゃに大事なポイントを2つあえてあげるとすると、その1、夢を持つこと。その2、仲間とつながることですね。もうこれが一番身近かつ根本的に問題を解決してくれる一番の近道なんですよ。ダイエットに励んでいる皆さん、お聞きします。のめり込んでいるものはありますか？そののめり込むものをやりまくったら、他の人、他人を幸せにできますか？この2つはっきりと答えられますか？はい。その1の問題、のめり込むものありますっていう風に答えられる人は意外と多いと思うんですよ。だけれども、それが漫画だとかゲームだとかドラマだとかって結局他の人を介在しないわけでしょ。他の人とインタラクションがないわけですよ。一時的快楽じゃないですか、それって。一時的快楽では精神的には充足感は得られないです。その結果、ダイエットが成功しづらいです。そっちじゃないんですよ。もう根元からダイエットを成功し続ける人生を送るためには、この2つの質問にはっきりと答えられてほしいんです。夢がない人、まずは目標を見つけてください。自分の進みたい方向をはっきりさせてください。自分だけが持つ強みを生かして、何とかして他の人を幸せにできないかな、他の人を笑顔にできないかなっていうものを見つけてください。見つけない限り、やっぱり苦しみ続けることになりますよ。この辺の話、ここでがっつりしていますんで、人生の芯を持つことによって自信が得られますからね。そっち行きましょう。そんな感じで自分の目標が定まったら仲間たちっていうのも得られます。もう価値観の似た仲間と出会うっていうのは人生でもうプライスレスですよ。もうめちゃめちゃにすごいことなんですよ。もうそれだけでも人生充実してくるんです。ダイエットしやすくなるんですよ。人間って全員一人一人ではもう弱い生き物なんですって。もう僕も含めて皆さんも含めて全員めちゃめちゃに弱い脆弱な生き物なんですよ。だけれどもそれを仲間とつながることで協力していって支え合うからこそ不可能に見えることも可能
能になるんです。ってことは厳しいダイエットもこなすことができることになるんですよ。この問題をはっきりとクリアにした時、あなたのダイエットは大成功します。精神的に満たされている人は不必要に食べなくて済みますからね。というわけでポイントその7、ダイエットはメンタル。精神的充足感がダイエットに役立つっていう話でした。はい、今までお話ししたポイントを7つまとめます。1つ目、3食は食うな。2つ目、姿勢を整えろ。3つ目、ストレッチは毎日習慣化させる。4つ目、期待のハードルを下げる。5つ目、長期的視野を持つ。6つ目、自分を甘やかして OK。7つ目、ダイエットはメンタル。これらきっちり7つできた時、あなたの人生は変わりますよ。ダイエット大切になっていきます。というか、ダイエットそのものが心配いらなくなります。これらを習慣化させて、ぜひぜひ身につけてください。で、過去にいろいろなダイエットに手を出して失敗した人っていうのは、そのダイエットそのものが効果がなかったっていうのもあるでしょうし、プラスやっぱり習慣が身についていなかったと、そういう強制力が足りなかったっていう点もあると思うんですよね。だからリバウンドしてしまったと思うんですよ。習慣化するまではやっぱりそれなりの意志だとか忍耐力、強制力は必要だと思います。意志が強い人だったらこれら7つを身につけることができるでしょうし、もしあなたがそうじゃない、どちらかというと意志が弱い方だから強制力だとか助けが必要っていう方は、そのためのプログラムをサロン内でも作っております。手前味噌ですいませんが、これも概要欄に貼っておきますんで、もしご興味がある方は飛んでみてください。近々第1期正直ダイエットプログラムを始めます。ですので、あなたができるオプションとしては、一人で頑張るかみんなで頑張るかですね。というわけでした。痩せると心が軽くなるし、もう自信も出てきます。一切大げさでなくって人生のコスパが間違いなく上がります。今日お伝えした7つのポイント、ぜひぜひ意識してダイエットしてみてください。僕庄司は皆さんのこと全力で応援してますんで、皆さん楽しくダイエット頑張ってね。ありがとうございます。この辺で失礼いたします。指導人のセラピスト庄司でした。さよなら。幸せに痩せる正直ダイエットプログラム結果はもちろん体は痩せていくだけではなくて、幸せになっていく、来週楽しみ来週楽しみっていうような、それが続く6ヶ月になってきます。やる気がある私は変わりたいって思うんであれば、もう絶対変われないわけないです。僕は姿勢矯正セラピストで、人の体の形を変えるのが大得意なんですよ。ならばこうなった人をこうするのも大得意なんですよ。このライフスタイルが身についているんですよ。痩せたい、自分を変えたい、幸せになりたい、どっか体の不調を治したいっていう方、ぜひぜひご参加ください。